い、皆さんこんにちは、しなたんです。はい、今回はですね、私がよくやるヘアアレンジと言っていいのかわからないぐらいのめちゃくちゃ簡単なだけど可愛いヘアアレンジを8個紹介していきたいと思います。私ね、ヘアアレンジがとても苦手なんですけど、まあ、そんな私でもこれぐらいならっていうヘアアレンジを紹介していこうと思うので、よかったらぜひ参考にしていただけたらと思います。ではレッツゴー。はい、ということでまず一つ目を紹介していきます。一つ目はもうめちゃくちゃ定番なんですけど、ポニーテールですね。で、私ヘアアレンジするときによくこのね、シュシュを使います。これ私は H&M でなんかセットのやつを買ったんですけど、まあ何でもいいんですが、こういったシュシュを使ってやっていきます。で、結構私ポニーテールするときはもう手ぐしでやってしまうんですが、こんな感じで全部後ろに髪の毛を持ってきてガーッとまとめます。で、ポニーテールの位置なんですけど、その日の気分だったりとか洋服とかによって結構変わったりとかするんですけど、大体ここら辺が多いかな。なんかあんまり上すぎると私髪の毛にボリュームがないので、こういったなんか髪の毛巻いてる日とかだったらまだいけるんですけど、ストレートとかだと少なすぎてなんかあんまりね、様にならないんですよ。だからもう私のベストな位置はここら辺かな。上すぎず下すぎずなぐらいのポニーテールが私は一番自分には合ってるのかなって思います。なので今日もここでもう縛っちゃいますね。こんな感じかな。はい、どうでしょう。ちょっとこういう感じでこの耳の前あたりをこういう遅れ毛みたいなのを出しても可愛いし、なんかあえて手ぐしでやることでラフ感が出やすいと思うので、これがまず一つ目ですね。ポニーテールです。じゃあ続きまして二つ目ですね。今これポニーテールしてるんですけど、このまま行っていきます。二つ目が三つ編みポニーをやっていきたいと思います。まあ、その名の通りなんですけど、今これポニーテールしてると思うんですが、これを三つ編みにしてこのチビゴム、これで縛るという感じになります。やっていきましょう。簡単すぎてあれかもしれないんですけど、リアルな私のヘアアレンジということで、これを三つに分けて三つ編みにしていきます。でもね、意外とこれで難しいんですよ。後ろで三つ編みをするっていうね、結構難しい技が入ってくるんですけど、これを最後までやります。こんな感じかな。ちょっと綺麗かわかんないですけど、はい、できました。そしたらチビゴムで留めていきます。なんかちょっとボソボソな気がするけど、いっか。はい、できました。こんな感じです。どうでしょう、できてるかしら。なんかちょっとこういう感じでこう引き出してあげるというか、手あげてもボリュームが出て可愛いかなと思います。ということで2つ目のヘアアレンジ、三つ編みポニーです。続いて3つ目がですね、これも私結構やるんですけど、ハーフアップをやっていきたいと思います。ハーフアップは私はなるべく高い位置でするハーフアップが好きなので、結構ね頑張ってこうグイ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 と持っていきます。分ける位置なんですけど、分ける位置は私いつも適当なんですけど、耳より前の髪の毛は全部持っていって、まあ、こういう感じ、適当な量を取って、これをどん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 と上に持っていきます。で、なるべくこのここですね、サイドの毛はこうゆとりが出ないようになるべくきつめにやってあげる方が綺麗に見えるので、それは結構意識してるかな。こう持ってきて、ここで上の方でゆっとギュギュッと縛ります。私もこれシュシュでよくやるんですけど、普通にヘアゴム何でもいいと思うので、こんな感じかな。前から見た時にちゃんとこのゴムが見える位置っていうのを私は結構気をつけてやってるかな。はい、ということで3つ目ハーフアップ、こんな感じです。じゃあ続きまして4つ目なんですけど、4つ目がですね、お団子スタイルを作っていきたいと思います。お団子も私結構パッてやることが多いんですけど、まあ、なんか工程的にはポニーテールと同じ感じで、まず髪の毛をこうグググッと上まで持っていきます。お団子の方がちょっとポニーテールよりも位置が高めかな。
結構グイッと上まで持っていって、で普通にポニーテールみたいに一回縛るんですけど、この最後の人縛りっていうんですかこれを全部髪の毛抜くんじゃなくて、もうこれを途中で止めます。こんな感じで私のお団子はいつもこうなんですけど、あっという間にお団子スタイルができます。でまぁ、ちょっと遅れ毛とかこうピッと出してあげたりとかして、髪の毛を垂らすことによってこの後ろのねぐちゃぐちゃもちょっとカバーできるかなみたいな、そこもねまぁ、結構いいポイントかなっていうふうに思います。はい、もうこれでお団子完成です。では続きまして5個目なんですけど、5個目もお団子はお団子なんですけど、さっきのお団子とちょっと違って銅板っていうものをやっていきたいと思います。低めのお団子っていう意味なんですけど、これも結構私よくやりますね。これも種子を使うんですけど、低めなのでここら辺の低い位置でまず髪の毛を一つにまとめて、でこれをこう髪の毛持ってぐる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 とねじってまとまりを良くしていきます。でもうこれをこんな感じで自然と髪の毛にこう巻きつけていく感じですね。こんな感じで巻きつけていって、で最後ここお団子をグッと掴んでシュシュをこうかぶせます。これでお団子の完成です。低い位置でお団子を作るときは大体このやり方でやってます。結構なんか海外っぽいスタイルの時とかに髪の毛まとめたいなとかスッキリさせたいなっていう時とかによくやるヘアスタイルです。ということで私のローバンスタイルはこんな感じでございます。では続きまして6個目なんですけど、6個目がこちらのヘアクリップを使ったヘアスタイルになります。私はこれはリーホリックで買ったんですけど、全然どこでも売ってると思うので何でもいいかとは思うんですが、ヘアクリップを使ってアレンジしていきます。まずはこれを使ったハーフアップをやっていきたいと思います。マジで簡単なのででも可愛くておすすめなんですけど、さっきのハーフアップは結構上目だったと思うんですけど、これはもう水平にこういう感じで髪の毛を取ってハーフアップにします。でこれをちょっとねじって、でもあとはこのヘアクリップで留めるだけ。はい、こんな感じ。これでもう完成です。あっという間、3秒でできますね。こんな感じかな。結構このヘアスタイルも簡単は簡単なんですけど、すごく女性っぽくなるというか女っぽさが結構出るヘアスタイルかなっていう風に思うので、このアレンジも私も結構好きですね。ということでヘアクリップを使ったハーフアップはこんな感じです。ということで続きまして7個目、7個目がまたまたこのヘアクリップを使っていくんですけど、さっきはハーフアップだったんですが今度は全アップでいきたいと思います。これもね本当に簡単なのであれなんですけど、髪の毛を全部まとめて持っちゃいます。でこれを、ちょっとこうぐるぐるぐるっとねじって上に持ち上げます。でこの持ち上げたところをクリップで挟む。これでもう完成これもね楽なんですけどね、結局可愛いのでよくやりますね。ということでヘアクリップでこう全アップした感じのスタイルはこんな感じです。はい、ということで続いてでラストになります。ラスト8個目がじゃん、こちらターバンを使ったヘアアレンジになります。ターバンって結構髪をまとめる時とか顔を洗う時だったりとかに使うことが多いと思うんですけど、これも立派なヘアアレンジアイテムなのでそれを使ってやっていきます。ちなみにこのヘアターバン私は3コインズでゲットしました。すごいシンプルなブラックのターバンなんですけど、これを全部グワッと上げていきます。前髪は残したいっていう人は残しててもいいと思うんですけど、私は全部上げるスタイルが好きなのでこういう感じかな。これはもうなんか特にポイントとかはあまりないかなと思うんですけど、こういう感じですかね。はい、ということでラストターバンを使ったヘアアレンジはこんな感じです。
はい、ということでこんな感じでですね、ヘアレンジが苦手な私でもこれぐらいならっていうようなすごく簡単なヘアレンジを8個紹介してみました。どれもね、簡単すぎてヘアレンジと呼んでいいのかっていう問題があるんですけど、まあ一応ねいじってはいるので多めに見ていただけたらと思います。雰囲気を変えたいなっていう方にもとてもおすすめなヘアレンジなので、よかったらぜひ皆さんもやってみてください。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。では、バイバーイ。